キッチンカー、はい、トリマンチャンネル始めていきたいと思います。2月13日日曜日、はい、本日は定休日でした。で、ちょっと気になるニュースがあったんで取り上げてみたいと思います。モスバーガーがね、美味しいですよね。モスバーガー、モスバーガーがなんとね、キッチンカー市場にね、参入するということでね、びっくりしましたね。で、さらにびっくりしたのが洋服のね、青山さんの駐車場に1号店をね、出店するということで、まあ大体ね、キッチンカー、まあ作るとなったらね、200万とか300万とかするんでしょうけれども、一般の人がね作るとして、で、まあ調理とかをねする場所っていうのは別途借りないといけないんですけど、グレーゾーンで自宅でねやっちゃってる人とかいると思いますけれども、本当はそういうね、まあセントラルキッチンじゃないですけれども、仕込みをするね場所っていうのを、ちゃんとね保健所の方にね許可を取って、やらないといけないんですけれども、まあ結構やってないとこあるんじゃないかなと思うんですけれどもね。はい。で、まあモスのねすごいところはすごいですね。このスタッフが、まあ大体1台につき2人から3人で、売上目標が200万円前後らしいので、月ですね。これはすごいなと。本当にこの数字が上がるんだったら全然成立するよなっていうような数字だと思います。もう一般的にね、もうこのコロナ禍始まってからみんなね、キッチンカーキッチンカーってね言ってた時から、まあ、キッチンカーに関してはですね、まあ疑問しかなかったんですよね。キッチンカーって何が儲かるのかなと。普通に儲からんやろうっていうのはね、まあ、結論なんですけど、私のね個人がやるんでしたらね、まず取得費がね高いし、でまあね別途仕込みするね、場所も借りないといけないから、そこに家賃が発生するし、なおかつどこでもね今その売っていいわけじゃないから、例えばスーパーとかね、百貨店とか、まあ、そういうどっかね駐車場があるようなところを借りて、まあ、借りるとなったらですね、まあ、賃料か、まあ、なんかその何パーセントね、売上に対して何パーセントね、ロイヤリティ取られる、まあ、商売代取られるみたいなね感じになると思うんですけれども、そう考えたらね、普通に店舗構えてね、お客様にね来てもらった方がいいんじゃないのっていうふうにね思うわけなんですよね。まあキッチンカーの利点としては、そのねお客さんが集まってるところにこう行けて、そこで商売がねこうできるって、まあよく皆さん言うんですけれども、そういうねお客さんが集まるところっていうのは、そこの場所に出すというねことは、そこに出すね権利というかね、まあ、そういうお金が発生多分するとね、必ず、よっぽどなんかコネとかあるんやったらね、また違うと思いますけれども、貸す方もね、メリットがないと、ね、そんな事前事業でやってるわけじゃないんでね、貸す方もやっぱお金をね、取らないといけないから、お金がね、人が集まる場所はお金がかかる、というふうになるんですけれども、まあイベントとかね、単発のイベントとかだったら、まあね、そのイベント期間中なんぼみたいな感じで払って出店するってなるんでしょうけど、それでもね、合わないんじゃないかなと。もうそれで、そんな手間ね、かけてやるんやったら、店舗構えてね、やった方が、田舎の場合はね、いいんじゃないかなと。金かかんないですからね、その、キッチンカーにね、金かけて、で、行く先々でね、賃料払って、なおかつ仕込みするね、場所も借りてとかするぐらいだったら、もう花からね、テナントをね、自分で借りて、お店をね、する方が、全然コスパがいいとね思います。はい。でモスのすごいところは、まあね、まず元々のねモスバーガーっていうね、店舗がありますので、まあ、そこでね、切ったり貼ったりしたのをやるみたいなんですよね。だからもうセントラルキッチンが、まあ、そこにね、あると。でそこから、仕入れというかね、作ったのを入れて売るみたいな感じで、ピストン輸送ができるから、まあね、そのキッチンカーに在庫がなくなってきたらまた店舗からね取り寄せてみたいなのができるから、まあこういう大手だと成立するんだろうなと思うんですけど、個人店だとね、まあ無理ですよね。人と、まあそういうね仕込みと、と考えたらですね、まあ採算合わないと思いますね。
もう既存のネットワークを持ってるこういうねチェーン店だからできるやり方かなと思いましたね。モスは結構いけるんじゃないかな。ただ値段がね、結構なね値段をやってるなという感じですね、680円とか、モスバーガーをグレードアップした、フィフティースモス680円、テリヤキバーガーをグレードアップしたフィフティース照り焼き680円と、まあ、結構なねお値段するけど、まあ、今の時代だったらこのねあの写真通りの、形だとねトマトを使って、まあ、肉もちゃんとねいいの使ってシャキシャキのね、レタスも入ってますから、まあ、それぐらい虎には合わんだろうなとは思いますけれどもね。後発の個人でやるね佐世保バーガーね以降のハンバーガーというのは結構ハンバーガーって言いながらハンバーガーで1000円とかね取るねお店とか多いですからね。まあそれを考えたらもうモスは別にもうそこまでね高いというあれでもないのかなという感じですよね。あこれはなんか結構普通になんか成功しそうな感じがするなというねニュースでしたということでね。ただこれをね、出店をもう店舗じゃなくてねこのキッチンカーを軸にね、まあ、先兵として出店するようなね感じにしたいみたいなことを書いてたので、これがね流通するとですね今度あの出店場所のね取り合い、まあモスだけじゃなくて他もね真似してやるかもしれないですから、そういうね大手チェーン店が全部キッチンカーの方にね、切り替えてやるとなるとですね今度田舎とかでもねその出店場所の争奪戦が起こると思いますので、それが発生するともう個人はね人が集まるところでねできなくなっちゃうでしょうからね、なかなか厳しいかなと。あとは個人で、まあ、SNS 等でね個人で情報発信してわざわざね来てもらうというね感じにしないともう成立しないかなという感じですよね。はい、というわけでね、なかなかね個人のキッチンカーはやっぱりね儲かんないんじゃないかなと個人的にはね思いますということで、気になるニュースでしたということでね。まあ、ただね今の状況下でですね、まあ、テナントね構えてる、まあ、今年16年目になりますけれども儲かってるかって言ったらね全く儲かってないですからね。まあ、そのキッチンカーが儲かる儲からない以前にテナントね構えてても飲食店なかなか儲かんねえよというのだけはね、お伝えしておきますと。まあ、いろんな人が言ってますけれどね、今飲食店に参入するっていうのはね相当リスクが高いというかね、普段の状態でもねコロナ以前でも10年生存率がね、10% あるかないか 5% ぐらいか、って言われているのに、プラスコロナ禍ですから10年生存率なんか 1% ぐらいじゃないかな、こんな状態で続いてたらですね、になると思いますので、まあほぼね金をドブに捨てるだけだと思いますので、あとね時間と、金をね奪われますのでね、まあ、収入は脱サラ組だとね、まあ私ぐらいの年で42ですけれども、42歳のサラリーマンが脱サラして飲食店、今話したと例えばキッチンカー、やろうかってなってもですね、そのねサラリーマン時代に稼いでたサラリーはね間違いなく稼げないと思いますので、まあ、やめといた方がいいんじゃないかなと。一生懸命ね貯めた貯金あと借入金溶かして終わりかなと思いますので、今はやめといた方がいいんじゃないかなと。まあ、やるんやったらね、やられたらいいと思いますけれども、その代わりもうプライベートの時間とかね、全くなしで全部ね、その商売に、時間とね自分の用いるリソースを全部ぶち込まないと、すぐ潰れちゃうと思いますので、まあね、そのゆとりある生活をね自由な時間を求めて独立しますっていうようなね人はまあ真逆のね結果が待ってると思いますので、なかなかねそんな楽してね儲かってその自由と金を手に入れるファイヤーみたいなね世界はありませんから真面目にねコツコツ働いた方がいいんじゃないですかと思いましたということで終わります。はい、ということでね、来週もね、よろしくお願いいたします。ご予約お待ちしております。0832216199までね、お願いいたします。
チャンネル登録の方が296人になってますので、チャンネル登録の方もお願いいたします。TikTok アカウントの方もね、強化中ですので、 TikTok ね、トリマンで検索したら出てきますので、フォロー、いいね、コメントお願いいたします。はい、ご視聴ありがとうございました。終わります。